秋田県横手のお酒で、万作の花、これは結構ね有名な蔵元ですね。日の丸醸造さんが、作っているお酒なんですけども、まあ、純米吟醸っていうスペックもあるんです。そしてこの綺麗な、ラベルもあるんです。その通りの味です。すごく、すっきりした、冷えてなおかつすっきり、冷えていてさらにすっきりさが増す、日本酒です。なかなかねこのラベルの感じと味がしっかりマッチしているので、普通にラベルで買った方も納得の一本だと思いますよ。まあ、いろんなお話がね裏には書いてあります。あ、そうそうそう、これ買った理由としては深山なんですよ。深山錦を使って作っていたので、あ、これは香りがあって飲みやすいかなっていう意味もあって買った。これね薄濁りということで若干濁ってますが、原酒なんだったんだね。原酒の割に16度しかないっていう、素晴らしい、一級品です。